コレートオレンジっぽい感じのそばかすメイクにチャレンジしてみました。個人的にすごい好きな感じなので、いろんな感じでチャレンジしてみたいなと思います。かわいいパティーンチャンネルをご覧の皆様、おはようございます。宇城和樹です。今日は簡単にできるオレンジそばかす三つ編みメイクをやってみました。それではご覧ください。どうぞ。はい、今日使ったカラーコンタクトは韓国のビビコンさんの 16.5mm のものを使いました。こちらグレーで顔なじみが良くてすごい気に入ってるので、今日もこちらを使っております。最近髪の毛のトーンを暗くしたので、グレーのカラコンがさらにしっくりくるのですごく気に入ってます。今日下地に使ったのはアスタリフトのパーフェクト UV プロテクターを使いました。こちらすごい肌なじみが良くてめちゃめちゃ伸びるのでおすすめです。最近すごい日焼けが気になってきてるので、しっかりと日焼け止めを兼ねて下地として使っております。はい、次にビューティーマジック毛穴凹凸補正ベースを使います。こちらで結構テカリが気になるところを重点的に塗ってます。こちらのジェルなんですけど、出したら本当に粉っぽくてサラッサラで、もう信じられないぐらいサラサラになるので、小鼻のところとかちょっとテカリが気になるおでこのところにしっかりと塗って毛穴を隠しながらサラサラの肌にしていきます。キャンメイクさんのカラーミキシングコンシーラーを使いました。こちら3色使いができてこんだけ入ってすごいコスパも良くてめちゃめちゃお得なので、最近これをすごく鬼リピートしてます。目の下のクマが最近すごい気になるのと、小鼻の横のところと、口元と眉毛の反った後、眉毛をすごい落として描いてるので上の方に生えてくるので、そこを隠すために1234箇所塗って、そこから指で伸ばしていきます。使ったファンデーションはケイトさんのパウダリースキンメーカーを使いました。今の季節結構汗が気になってきておりまして、サラサラになるリキッドファンデーションからのパウダーファンデーションみたいな感じで、ケイトさんのこのサラサラファンデをよく使っております。落ちにくい、実感としてすごい落ちにくい感覚があるので、これは鬼リピートしてずっと使ってます。こちらを肌全体に伸ばすようにしっかりと手で押し込むようにつけていきます。はい、次に顔にのせるのがカネボウさんのミラノコレクションです。最近ミラノコレクション噂かねがね聞いておりまして、やっと買ったんですけど、めちゃめちゃ良くてすごいずっと毎日使ってます。こちらを使って肌にちょっと透明感を出しながらカバーをして顔全体をこちらでも仕上げてしまいます。はい、次にケイトのスリムクリエイトパウダーを使いました。こちらで顔の凹凸陰影を仕上げてしまいます。まずローライトで顔のシェービング、顔のシェービング、顔のシェービング、顔の横ですね、シュシュシュと描いて手でちょっとなじませます。そして小鼻のところに塗ってアイホールにも少し入れます。鼻の頭のところはハイライトで白くスッとスッという感じで引いていきます。使った眉毛はケイトさんのアイブロウマスカラを使いました。こちら発色がすごくいいので眉毛にしっかり一本一本つけていきます。結果的に前髪で隠れるんですけど、これはもう自分自身の問題なのでしっかりと塗っていきます。はい、次に眉毛、セザンヌさんの太芯アイブロウで描きました。今日の眉毛の描き方はですね、眉毛を少し落とし気味に描きました。眉頭は自分の眉毛より少し高い位置に描き足して、眉尻は自分の眉毛より少し低い位置に描き足して、こういうハの字の眉毛にあんま見えないんですけど作りました。今日すでに仕込んであるアイプチはこちらのアイプチです。絆創膏タイプのものを目頭のところに貼って補正をすでにしております。はい、今日使った涙袋はキャンメイクさんのライティングリキッドアイズを使いました。こちら今日は涙袋ぷっくり的に仕上げたかったので、しっかりとどんどん描いていきます。その後綿棒でぼやかすのがポイントです。はい、次に涙袋はマジョリカマジョルカさんのアイシャドウシャドウカスタマイズを使いました。こちらもハイライト的な意味で目の黒目の下あたりにちょいちょいちょいと置いていきます。少なめで大丈夫です。はい、次にマジョリカマジョルカさんのオープンユアアイズのアイシャドウを使いました。こちら涙袋の血色の代わりと、あとまぶたの上の血色を良くするために目全体にしっかり塗っていきます。そして
ちょっと茶色い部分は目尻の影の部分ですね。そこにしっかりと入れていきます。はい、次に使ったアイシャドウはケイトさんのメタルグラマーアイズを使いました。こちらのちょっとオレンジがかった色を使って、さらに目の下の彫りを立体的にしていきます。いろんな色を使って段階を踏むことによって目に陰影ができやすいので、しっかりと作るのがおすすめです。この色がすごいお気に入りになったのでチークにも使っちゃいます。マジョリカさんのオープンヨアアイズのアイシャドウをチークに使ってみました。今日はすごいそばかす的なメイクにしようと思ったので、血色の良い感じをほっぺたの横長に作りまして、さらに鼻の頭にもしっかりと作ってみました。はい、さらに上からキャンメイクさんのパウダーチークスをのせました。こちらは先ほど塗ったチークの真ん中あたりにアクセントとなる感じで少しだけのせます。そんなに大量じゃなくても大丈夫です。はい、そして次にマジョルカさんのマスカラを塗ります。私は上はまつげエクステなので下のまつげだけしっかり塗っていきました。今日のメイクは全体的にオレンジ色い感じにしたので、マスカラは茶色を選びました。柔らかい印象になるのでおすすめです。アイラインが D アップさんを使いました。こちらのアイラインは目尻の上のまぶたの下の方だけにしっかりとちょっと濃いめに描いていって、柔らかい印象をつけるようにしっかりと垂れ気味に描きました。そしてこちらのペンを使ってそばかすを描いていきます。すごい個人的にそばかすメイク大好きで、ちょっといろいろ見てたんですけど、そばかすの描き方のコツとしてまだまだ勉強中なんですけども、大きいのちっちゃいのを少しずつ若干散りばめながら描いていくと近づくのかなという感じがしました。そしてこちらのそばかすメイクなんですけど、これだけだとリキッドなのでちょっと強いイメージなので、セザーナさんの先ほど使った太芯アイブロウで少しぼやかしながら、さらに綿棒とかを加えてちょっとほんわりした印象になるように少し膨らましていきます。課題してます。ちょっとぼやかしていきます。はい、こちら使ったリップはジル・シュチュアートさんのリップブロッサムオレンジのものを使いました。こちら試供品でお友達からいただいたものを大切に使っております。このオレンジ色の発色がすごく綺麗で、めちゃめちゃ気に入って使っております。これを唇全体に塗っていきます。はい、唇の仕上げに使ったのがディオールさんのこちらのリップです。こちらの使い方は唇の内側ににじみ出るような感じのリップとして使いました。色の差があってすごい中からじゅわって感じでめちゃめちゃ可愛いし、このリップすごいいい匂いと味がちょっと美味しいのでめっちゃ好きです。はい、今日作った髪の毛は自然な感じの三つ編みプラスアルファという感じで作ってみました。そばかすに似合う髪の毛にしてみました。前髪は普通にアイロンを当てて少し内巻き、そして姫カットはちょっと残し気味に作っております。髪の毛は2つに分けて右左1回ずつくるりリンパをして、その後三つ編みを編んでいきます。三つ編みから少しずつ髪の毛を出してきてボリュームを出しています。このボリュームの出し方は結構雑にビョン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 出しても可愛らしくなるので、失敗知らずの超絶簡単、めっちゃおすすめ三つ編みです。今日のメイクのポイントはチョコレートオレンジっぽい感じのそばかすメイクにチャレンジしてみました。個人的にすごい好きな感じなので、例えば夏とか帽子をかぶったりいろんな感じでチャレンジしてみたいなと思います。ご覧いただきありがとうございました。かわいいパティーンチャンネルは他にもたくさんの動画いろいろございますので、ぜひ他の動画もご覧ください。そしてチャンネル登録、評価、コメントぜひお願いします。それではありがとうございました。宇城和樹でした。宇城和樹チャンネルもございますので、もしよろしければチャンネル登録お願いします。それではありがとうございました。またね。